はい、皆さんこんにちは、ゆうじです。今日は珍しく帽子をかぶりながらパー。はい、今日ははま寿司に来たのでいっぱい食べていく。はい、タイ食べて、イカ食べて、ビちゃんサーモンからのサーモンからのサーモンからのサーモン。はい、結局27皿食べてもう満腹すぎです。もう締めはたこ焼きで完璧で、帰りに西の柔軟剤買ってもう大満足です。はい、お腹もいっぱいになったので今日は爆睡したいと思います。それではまた明日、バイバイ。